日本に勝利した韓国 U23 代表、インドネシア相手に行く。ああ。韓国行ってて草。手切りされとるやん。インドネシア普通にすげえな。番狂わせすぎる。ほんと、アジア各国の力の差がなくなってきたということだろうな。確か人口3億近いし人口構成もピラミッドだし、この勝利でサッカー人口も増えてこれから優勢期になるのかもな。こんな見応えある PK 戦が早朝から見られるとは。11人全員がケルサドンデスで決着ってすごい試合。PK10-11 なんて初めて見たわ。1位通過でカタールと当たるより2位通過でインドネシアと当たる方が楽と思ってた頃が私にもありました。